サイクリングダイエット307日目かな。ようやく少し寒くなってきたんで、紅葉で有名なかまど神社と、その上の宝満山の登り口まで登っていってみたいと思います。今日はその後、塩路山を登って下って戻っていくみたいな、まあ登りもありますが距離は短めで、昨日は全然運動できてないんでね、少しやりたいと思うんですが、とにかく菓子とかジュースとかね、空腹が多すぎて腹が過去最高に出ておりますが、なんとか我慢して11月10日東京行きまでに腹を少しでもへこましたいと思っております。
うわ、チャリに登ってきたわよ。塩地山の登り登山口ぐらいまでかな。太宰府側から登ってきました。どうするんだろう、こっち入ってくんか、行くんか。